どうもピンゴおじさんです。今回からにゃんこ大戦争風ゲームをゼロから作っていこうと思いますが、まあ、前回の動画で、どのようなゲームを作るのかっていうのと、あとはですね、ざっくりと全体のコードの解説してますので、ぜひそちらを見てからですね、ゲームを作り始めてもらえればなというふうに思います。またですね、まあ、今回から数回に分けてゲーム作っていきたいと思いますので、ぜひチャンネル登録をして進んでいただければなというふうに思います。はい、では作っていきたいんですが、まずはですね、新しいプロジェクトを開いてもらって、ここのステージですね、まずステージから書いていこうと思います。このスプライト1というのはもうこれは猫はいらないので今回消してしまって、はい、ステージ でステージの背景ですねを書いていきたいと思います。はい、ここにですね、四角で地面をまず書いていこうと思いますが、はい、ここの四角を選んで塗りつぶしの色を、はい、茶色にしたいのでこのあたりですかね、色が10あたりにして、で明るさをちょっと暗くして、まあ、このぐらいでどうでしょうかね。はい、これを地面というふうにしましょう。まあ、このぐらいですかね。ここに、まあ、ボタンが並んでいくイメージになります。で、この上に草を描いていくんですけど、また、四角で、塗りつぶしの色を変えるんですけど、はい、ですね、まず右から2つ目のこのグラデーションを選んでもらって、この左側ですね、まず左側を、はい、このようにですね、ちょっと緑の鮮やかさの暗い緑、こんなにしましょう。で、こちらの右側、まあ、下側ということになりますが、ここは、はい、ちょっと鮮やかな青、緑というふうにして、でここにですね、また四角をこうグイーって書いていくんですね。四角をこう書いていく、はい、こんな感じです。でこれは、下に再配面にしてあげて、こんな感じですね。こんな感じでどうでしょうか。でちょっと調整しながら、まあ、若干下が太いのでもう少し起こしましょうかね。まあ、このぐらいでいいのかなと思います。で、ここにまあボタンが並んで、この上を、プレイヤーが、出てきて対戦すると、ここで対戦するということになります。はい、ではですね、ここに次にですね、お城を配置したいと思います。で、お城を配置するんですが、この、スプライトを選ぶから、はい、これ下の方に行くとですね、はい、ここにロケットがあります。で今回はこのロケットのコスチュームを使ってお城を作っていきたいと思います。でこのロケットのコスチュームに行って、この一番最後のこれを使いたいので、1から4まではこうバツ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 というふうに消します。で消して、はい、これ全体を選ぶと、これグループ化をこうやって解除します。解除してこの辺りを全部ですね、いらない部分を消していきます。こんな感じですね、消していって、はい、そうするとですね、まあ、こんな感じになって、これがなんかちょっとお城っぽいので今回これを使おうと思います。でこれを全体選んで真ん中にこう持ってきます。はい、で、これを場所としては一旦この辺りに設置しておきましょう。はい、で、これ名前をですね、はい、三方城ですねというふうにして、これ右クリックで複製して、これ敵の城も作りたいので、これ名前は敵城というふうにして、で敵城はこっちに置いておくと。はい、でまあ、好きな色ですね、塗り替えてあげた方がいいかなと思うので、ここの、バケツツールから、これは単色にして、まあ、何かちょっとこんな色に変えてあげるとか。まあ、他の部分もですね、色は自由に描いてもらえればなというふうに思います。で、これでなんとなくこう背景ができましたと。はい。で、次に、はい、味方を作っていきたいと思うんですけど、またプラスで、スプライトを選ぶで、猫から選びましょうかね。この猫、このキャットを選んで、この猫を、まあ、味方なんでこう右側から出てきたいんですけど、でコスチュームでもうこれ2つ目はもういらないので1つ目だけにします。で1つ目だけにしてですね、はい、でこれを全体を選んで、これですね、矢印ツールで全体を選んで、でこれを左右反転させてあげます。
はい、もう鼻から左にしか向かないので左向きにしてあげて、で大きさをちょっと調整してあげたいと思います。こうぐーっとちっちゃくして、もうちょっと大きい方ですね。このぐらい、このぐらいでいいんじゃないかなと思うので、はい、でこれで、真ん中に持ってきます。はい、で、この猫ですね、猫を真ん中っていうのはこの辺りですね、だいたいマイナス60ぐらいっていうのが、まあ真ん中になると思うので、ここちょっとマイナス60にしておいて、で、ちょっとここからポイントなんですけど、これを猫はちっちゃいので手前にしたいと思います。ですのでこれ全体を選んで少しこうグーッとこう下に下ろして、マイナス60の時に、はい、一番いい場所ですね、まあ、この辺りに来るようにしておきたいと思います。はい、で、ここからコスチュームを追加していきます。で、2つ目はですね、動物で今回は、この犬ですね、この犬を選びたいと思います。これ犬ですね。でこの犬も全体をぐーっと選んで左右反転させます。反転させて小さくしていって、はい、はい、これもですね、まあ、ちょっと大きさもう少しこのぐらい大きくてもいいかなと思うので、これで、でこれはまあ真ん中あたりにしておきましょうかね。猫が下で犬がこのあたりと、で、まあ、もう少し下でもいいかなと思うので、まあ、ここ全体選んでちょっと下に、まあ、こんな感じで調整してあげると。はい、で、次にコスチューム選ぶ で次はですね、下の方に行くと、はい、星マークのキャラクターがあるはずで、これですね、はい、これを選んで、星マークを選んで、これも全体を選んで左右反転させて大きさをぐーっと小さくしてあげて、はい、で、ここ真ん中、ちょっと真ん中より上に置いてあげるっていうイメージですかね。はい、これで猫、犬、星っていう感じになります。星もうちょっと上の方がいいですかね。こんな感じです。はい、猫、犬、星と。で、最後ですね、最後、はい、動物の中にいる、このカバですね、ちょっと飛んでるカバ、これを使いたいと思います。でこのカバも全体選んで左右反転させて小さくして、この辺り真ん中より少し上目に置くと、こんな感じですね。はい、でどうでしょうか。で、まあ、大きさとか場所とかは自由にですね、好きなようにしてもらえればなというふうに思います。まあ、こんな感じで大きいものほど上に配置するといいかなと。ちょっとこれが大きすぎかなと思うので、ちょっと小さくしましょう。はい、こんな感じですね。はい、いい感じかなと思います。で、あとはちょっとにゃんこ大戦争なので、ちょっと色を抜いておきたいので、これはですね、このバケツツールで、はい、この上下のグラデーションを使って上を、はい、ちょっと白っぽくしてですね、白、ほぼ白にして、で下をちょっとグレーにしてあげると、まあ、このぐらいのグラデーションにしてあげて、でここにですね、ここを塗っていくんですね。こんな感じでちょっとですね、にゃんこ大戦争風っぽくなるんじゃないかなというふうに思います。まあ、犬も同様に、まあ、全部色をこうやって塗っていく。はい、はい、このスターも塗っちゃいましょう。はい、カバーもですね。はい、まあ、こんな感じでどうでしょうか。こんな感じですね。はい、であともう一つですね、このキャラクターが敵にやられてしまった時にこう焦点をするということがあるので、この焦点も作っていきたいと思います。でここでまたプラスでコスチュームを選ぶで、ちょっと焦点はですね、この、ファッションの中にあるこれですね、この帽子を使います。でこの帽子を使って、これですね、帽子をこれ選択ツールで選択して、これをですね上下反転させます。こうですね、上下反転させてあげて、
でこの中の、はい、こういうのはもう全部消してあげます。柄は消して、はい、で色は、さっき作ったやつですね。さっき作ったような、まあもう一回作りましょうか、上が白で下がちょっとグレー、こんな感じですね。はい、で、こうしてあげましょう。で、これ全体を選んでちょっと小さくしてあげて、このぐらいですかね。でこの上に、まあ、輪っかをつけておくと。で丸で、はい、これは塗りつぶしはもうなしで、枠線が黒でいいんじゃないかなと思う。ちょっとグレーにしてあげて、はい、こんな感じですね。塗りつぶしなしでいいですね。なし、はい。でこれで、まあこんな感じ、あ、枠線は黒の方がいいですかね。黒で、まあこんな感じで、でまあもう一重しといてもいいと思うので、これ選んで、コピーペーストしてちょっと小さくしてここに入れてあげると。はい、これで、ちょっと焦点っぽくなりましたね。ですので、このキャラクターが焦点するとこれがふーっとこう上に上がっていくっていうような、まあ、そんなイメージになります。はい、ではですね、ここでちょっとポイントがあって、このキャラクターのコスチュームの名前ですね。名前を、これを、猫を50、はい、犬を、100、はい、で星を、200で、このカバーを400で、これは、まあ、焦点と言いましょう。焦点、はい、でこの50とか100とかっていうのは何かっていうと、まあ、これ後で詳しく解説しますが、50円貯まったら猫が出動させられる、100円貯まったら犬が出動させるっていう意味での50とか100、まあ、これをまあ名前にしておくといろいろ便利なので、そういうふうにしておきましょうということです。で、ここのスプライトの名前自体は、はい、味方というふうにしておきましょう。はい、では次にですね、ここに配置するボタンを作っていきたいと思います。でボタンはですね、またスプライトを選ぶから、今回は描くを選んですね。で名前はボタンというふうにしといてですね、でここにボタンを作っていきます。でボタンは四角で、塗りつぶしは、またこの、グラデーションを使って、上が白で下が灰色のグラデーションにしてあげて、で、まあ、枠線は3、これでいいかなと思うので、でここで、こんな感じですね、はい、枠を作っていきます。で枠の大きさ的には、はい、高さが60ぐらいかなと思うので、ちょっと小さくしていって、まあここに収まるっていう、まあ、こんな感じですね。これが4つ、はい、ここに入るっていうふうに思ってもらえればと思うので、まあ、このぐらいの大きさでいいかなというふうに思います。もうちょっと枠太くしておきましょうかね。4ぐらいに、こんな感じにしておきましょう。はい、で、この中に、はい、ですね、ちょっと文字を書いていきたいんですが、まずは、100円っていうのを書きましょう。これ100円、100円、色がですね、色は黒にしてあげて、で100円、まあこんな感じです。100円として、で、ここにですね、100円で、50円ですね、初めは、すいません、50円にして、50円で出せるのがこの猫なので、この猫をこう矢印ツールでこうぐーっとこれコピーしてあげて、こっちに貼り付けしてあげます。貼り付け。で、これをぎゅっと小さくしてここに入れてあげる。はい。で、こんな感じで猫はで50円と。はい。まあ、これでボタンができたと。で、同じようにこれを右クリックで複製して、次は100円で犬が出ますね。100円で。で、このあたりは全部、これ、ちょっとあれですね。選べるようにしておけばよかったですが、はい、
でここに犬を入れてあげます。で味方行って犬に行ってこれ選んで、これグループ化もしておきましょう。グループ化しておいて、グループ化ですね、グループ化をして、はい、これをコピーしてこちらに貼り付けして、でこのあたりこんな感じですね、入れておきましょう。で100円、はい。で、またこれ右クリックで複製して、はい、200円で、でこれを捨てて、味方でこのスターですね、スターを全部選んで、これグループ化しておきましょう。グループ化して選んでコピーして、ここに貼り付けして、でちょっと小さくしてここに入れてあげると、200円ですね。で最後また右クリックで複製して、最後400円ですね。400円で、で、これは捨てて、で、このカバーですね、カバーも全体選んでグループ化して、コピーしてここに貼り付けて、グッと小さくしてここに入れてあげると、はい。でですね、このコスチュームの名前もまた、この50円は50、100円は100、200円は200、400円は400というふうに、はい、この値段と一緒の名前にしておくと使いやすいので、このようにしておいてください。はい、ではですね、今日はこのぐらいにしておいて、次回はですね、このボタンをここに並べて、で、お金を貯めていって、お金が貯まるとボタンが押せて、ボタンを押すと、味方が出動していくっていう部分を次回作っていきたいと思います。またですね、2、3日後に動画公開したいと思いますので、ぜひチャンネル登録をしてお待ちいただければと思います。またですね、今回の動画役に立ったよという人はグッドボタン、高評価いただけると励みになります。ではまた。